ケロフェン初のコラボ配信をしに某スタジオに行きました。楽屋というものに通されました。あれ、俺ニートなんだけどな。申し訳ない気持ちになりました。おいすー、ケロフェンです。今回は PVP の教科書、基礎編の続きということで、各職業のキースキルについて触れていきたいと思います。でね、私事ながら、先日、黒井沢くんワイルの公式生放送にも出たことがある、野々宮美香さんとの初コラボ配信させていただきました。ありがとうございます。で、その配信内でも紹介があったキースキル、今回これを紹介していくんですけども、じゃあまずはキースキルって何かっていうものを説明いたしますと、攻撃の起点もしくはコンボの起点となるスキルのことをキースキルと呼んでいます。まあめちゃめちゃに大事なスキルってことです。で、コンボの起点となるようなスキルなので、自分の職業の大事な、まあ、キースキル、知るのはもちろんのこと、他職のキースキルってのを知っちゃえば、敵の攻撃、あ、これ知ってるわ、つって、スムーズに回避することができるようになります。で、まずは、自分の使う職業のキースキルの射程距離、特徴、そして、まあ、おおよそのね、クールタイムを覚えちゃいましょう。そんでもって、余裕があるんであれば、他職のスキルっていうのを覚えていっちゃいましょう。なので今回は敵からのキースキルによる攻撃も避けれるようになっちゃおうっていうことを覚えていただくために、あえてスキルを食らう視点で取っています。なので射程なり何なりを確認しやすいと思うので、よろしくお願いします。それではサクッと確認いってみよう。Shooting star, got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in a game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you want shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy.はい、ということでキースキルね、見てもらいましたが、キースキルに説明いろいろありましたね。点灯効果とか、無敵スーパーマー、前方ガードとかいろいろ書いてあったと思うんですが、なんぞやってことですよねだと思うので、そこを説明していきたいと思います。で、点灯効果っていうのは本来ないんですけども、そこのまあ、例えばノックダウンとかバウンドとかいろいろそういう敵が倒れる系統の状態異常っていうのがあるんですけども、ぶっちゃけそこの細かいところを覚える必要っていうのはないんですよね。なんでかっていうと、コンボの流れさえ覚えてしまえば、そこは知らなくても、後から付け出しで入れておけばいい知識になるので、今回はまだ詰めなくていいと思います。流れだけ、コンボの流れさえ掴んでしまえば OK なので、そこは説明を省きたいと思います。で、何を説明するかっていうと、大事な、無敵スーパーアーマー前方ガードの方違いを説明していきたいと思います。で、どういうことかっていうと、まあ、まず一番簡単な無敵から説明しましょう。無敵グランドスマッシュっていうウォーリアのスキルはジャンプ中無敵っていう風に書いてあります。左側ですね。
で、書いてあるんですけど、これどういう状態かっていうと、めちゃ簡単っす。敵からのダメージを受けない。敵からの状態以上、何も受けない。だから、何にも受け付けないっていう状態ですね。何一つ受け付けません。もう何も、もう無敵。無敵です。っていう状態です。はい、次にトワイライトスカーっていうのについてるスーパーアーマーについて説明しようと思うんですけども、スーパーアーマーは敵からのダメージは食らいます。食らうんですけども、状態以上、まあ、転倒とか、氷結とか、硬直とかそういったもの、状態以上は食らわないといった状態になります。ただ、キャッチっていう、ありますよね。ウォーリアとか、バルキリーとか、ジャイアントが持ってる。敵を地面に投げつけるようなやつですね。あれは食らってしまうんですよ。キャッチは食らってしまうっていう状態がスーパーアーマーになります。で、最後。ボイドシールドってスキルについてるのは、これ前方ガードっていうのついてます。前方ガードどういう状態かっていうと、前方からの攻撃っていうのをすべて遮断します。攻撃、ダメージ、そして、スキルの状態異常とかっていうのも全部もう遮断します。受け付けません。前方だけ無敵みたいなもんですね。ただ、ただ、中にはスキルによっては、前方ガードなんですけども、判定が後ろに来てるとかそういったものの理由で、食らっちゃう。前からされてるつもりなんだけど、食らっちゃうといったスキルは中にはあります。中にはある。ただ基本的には前方からの攻撃は防ぐっていうものになります。ただ、これもキャッチだけは食らってしまうので、気をつけましょうといったものです。以上で特殊効果、まあ防御寄りの特殊効果の説明終わりたいと思います。はい、ということで、ここまででキースキルと防御寄りの特殊効果について学んできましたが、そしたら、どういった練習を今回すればいいのかっていう説明に入りたいと思います。ただね、今回ちょっと考えたんですよ。前回の動画でコンボを練習してくれた方、結構いると思うんですけども、今回は、野々宮さんの配信から PVP をちょっと学ぼうと思ってくれてる方も見てると思うので、どちらの方も、いけるような練習にしたいなと思いました。なので、今回の練習法を考えたんですけど、まず、先ほど教えたキースキル、のみをスキルセットに入れていただく練習をしたいと思います。で、そのキースキルを、まあ、闘技場でもいいですし、親善試合場でもいいです。まあ、親善試合場だったらキースキルお互い入れて、当てるっていう練習。闘技場で練習するのであれば、こちらがキースキルを当てるっていう練習をするのがいいと思います。で、キースキルを当てる練習、それ簡単じゃないのって思うかもしれないんですけども、初めての方、だと結構いろいろつまずくとこがあります。例えば、最初にターゲット、敵のことをターゲットできていない、だったりとか、あとは、オート、スキルっていうのは、オートで敵に向かってくれるものなんですよ、基本的には。なんですけども、移動キーを入力してしまうことで、違う方向に行ってしまうんですよ。例えば、この突進突きっていうこのスキルは、突進し、まあ、敵に突っ込むんですけども、めちゃめちゃオラオラっつってね。突っ込むスキルなんですけども、これを普通に使っていただければ敵に向かっていくんですけども、このように移動キーを入力すると右側に歩いてしまったり、左側に行ってしまったりとかするんですよ、突進が。っていうものになるので、スキルを使用するときは移動キーから手を離すっていう癖みたいのをつけてほしいんですね。それやってれば間違いなく誤操作みたいのはなくなるので、まずそこの練習をしてください。キースキルを敵に当てるっていう練習をしてみてください。それから、コンボの次のスキル。まあ、突進突きの次に使うのは、キャッチ&スローが簡単なので、ウォーリアであればキャッチ&スロー入れていただいたり、まあ、もしくは最初から難しいコンボの、練習行ってもいいんですけども、まあ、キャッチ&スローおすすめですかね。ウォーリアの場合は。てな感じで、まあ、PVP フリックスとかに結構情報載ってると思うので、スキルセットとか、コンボとか、動画の方にも載ってますけども。まあ、そういうところから確認していただいて、徐々にスキルを増やしていく。コンボの次のスキルを増やしていく。だから、ウォーリアの場合だったらキャッチ&スロー。ここまでのコンボ。ボイドシールド、キャッチ&スロー。ここまでのコンボできるようになりました。そしたら、次に、ホワイライトスカーっていう、ダメージのスキルを入れますと。ダメージのスキルを入れて、で、間に、スラスト&スロー。これも投げのスキルなんで、入れて、で、回復のスキル入れて、そして最後にもう一個ダメージのスキル入れる。選択肢を増やすみたいな感じで、まあ徐々に徐々に増やしていくっていう。徐々に徐々に慣れていくってことが、めっちゃ大事です。
めっちゃ大事なので、こういったやり方でちょっと練習していきましょうということです。まあ、この練習法であれば、闘技場のみで練習することもできる。親善試合場を使わなくても練習することができると思ったので、まあ、あえて今回はこういった説明にしました。ということで今回の説明は以上になります。まあ、今回はキースキルと防御効果、そして、修練の仕方、まあ、あれですね、修練の仕方。まあ、コソ練とか自主練ね。一人でやるっていう修練の仕方について説明してきました。で、この三つを教えたんですけども、まあ、せっかくね、防御効果、無敵とかスーパーアーマーとか前方ガードっていうことを知れたので、次回はこれを使って、まあ、応用というか、まあ、応用編の方に行きたいと思います。まあ、無敵とかスーパーアーマーとかどういうタイミング使えばいいのかっていうのを、教えていければいいなと思うので、まあ、次回があればなんですけども。まあ、次回欲しいですね。はい。ということで、よろしくお願いします。この動画がいいなと思った方は、高評価、チャンネル登録、ぜひ、よろしくお願いします。で、毎日夜、YouTube ライブの方で配信しておりますので、遊びに来てください。配信の方では質問受け付けております。お気軽にご質問ください。よろしくお願いします。動画投稿の方は、夜20時を目安に投稿しております。毎日チェックの方、よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。